いいね、今日は。今から日を引いてくるもんでしょうが。そうですね。ボード変えていきます。このままだ。はい、今日は、波が今年一発目の台風セールですね。ファーストセール。潮今から引いてくるんで、さっきの佐野さんがいい波乗ってたんで、十分遊べると思います。
なんすかねあれ、アジサイとアジサイだね。あれが花勝負。サイズはいまいち上がらなかったけど、まあ遊びました今日は。締めこんな感じで締めます。